あ、僕も行けます。はい、じゃあ安全運転でお願いします。お願いします。あ、僕が前を走る感じですか？あ、先導してもらった方がいいかな。後ろについて。あ、わかりました。 前にいる段階。はい、前に水色いるので。あ、わかりました。ちょっと全部大丈夫。最後は下ろしていただいたような。あ、下ろしていただいて、ドライブ入っているから行けそうです。いきます。おお、あ、軽い。あ、いいですね。いい感じ。いい感じです。さっきと全然違う。全然違いますね。おお、そうなんだ。ちょっと車の邪魔なんで。はい、お願いします。はい、すみません、ごめんなさい。というのではこちらの、すみません、勉強不足なんですが、こちらの車は、なんていう名前ですか？トゥクトゥク。あ、トゥクトゥク。そう。あ、EV トゥクトゥクかな？ EV トゥクトゥク。うん。あー、EV トゥクトゥク。あの、トゥクトゥクってさ、タイのさ、タクシーみたいなさ、あるじゃん。やっぱそっち、ね、そうそう、そっから来てる。うん。まあ、ちょっと。申し遅れましたが、ペーパードライバーなんですよ。ああ、はい、とりあえずあの交通法規をね、ちゃんと守ってね。はい、わかりました。うん、あ、まあ、ちょっとね、テンパる気持ちはわかるけど。そうですね。後で怒られるから。そうですね。なんかあ、ちょっとなんか本当に原付運転してる感じに近いですね。はい。このバイクも可愛いですね。そうそうそう、アーバントライクね。ああ、あれもアーバントライクですか？こっち、うん、なんだか、今日かなり紹介していただいたんで。そうそうそう、名前がどれかどれか分かんない。そうですね。あの三輪のやつも可愛いですね。そうそうそう、あれ免許いらないよね。あ、そうなんですか。うん、あ、車の免許がいらないってことですか？車免許はいるけど、はい、あのバイクの免許じゃなくて。車の免許が、ね、いらないっていうのは語弊がある。かなり運転しやすいですね。なんかもう自転車に近いですね。うん、はい、気をつけて。はい。なんか安定感のあるチャリンコみたいな、そんな感じがします。自転車なんで、あの渋谷の道路をチャリンコで真ん中突っ切ってるみたいな感じしますね。なるほどね。はい、気持ちいいですね。スクランブル交差点ですね。相当スクランブル交差点通るなやで、あ、はい、と思ってたんですけど、あんまり車いないですね。そう、結構いるんじゃないの。あ、そうなんですね。車じゃないか、人がいっぱいいるだけで車はそんなにいないか、はい、そうなんです、そうなんです、はい、ちょっと盲点でした。車、はい、もいいのかな。いいですよね。なんかあのお店も結構なんか静かな場所にあって、うん、そうね、はい、ゆっくり選べそうな感じがしてすごいいいなと思いました、うん、はい、まあ言ってもね、東急本店の裏だからさ、全然駅からも遠くないし、ね、そうなんですよね、うん、なんかちょっと最初行った時は道がよく分かってなかったんですけど、分かるとかなり近いから、ね、はい、なんか僕よく分からないですけど、やっぱこういうのって、うん、何回か通われて買ったりする方も多いんで、まあね、はい、何回かね、こう試してね、はい、僕はちょっと幸せなことに1日で結構乗せていただいてますが、うん、はい、なんか頼みにくい方とかもいらっしゃるかもしれない、はい、まあなんかお店の人みんな親切だから。そうなんです。全然、はい、全然頼みやすいよね。ああ、はい、店の雰囲気がいいんで、買った後とかも安心な感じが。そうね、はい、そうそうそう、はい、そこ大きいよね。かなり大きいと思います、うん、やっぱちっちゃくても車なんでね、はい、だからね、こうメンテナンスとかさ、はい、
いろいろ必要になってくるじゃん、言ってもね、はい、うん、ね、ちゃんとお付き合いしやすいお店じゃないとね。そうですね、買ったはいいけど後からね、なんか感じ悪いとかだったら嫌だもんね、めちゃくちゃ嫌です車とかに特になんかあの、1年に1回とか、ね、お会いすることになるだろうから、いくら車検がないって言ってもね、やっぱりある程度のこうね、定期点検とかそういうのはさ、してもらいたいじゃん。そうですね、言いやすいですか、うん、はい、あのね、今さっき聞いたんですけど、うん、これあのやっぱ自動車扱いだけど、うん、止めるところは車、あのバイクのところでいいんですか、ね、そうそうそう、あの車庫証明ってさ、車って買うのに車庫証明必要なんだけど、はい、その車庫証明とかもいらないみたいなんだよね、はい、そう、だから例えばあのなんだろうね、車が置けないぐらいのスペースのちょっとしたね、こう一戸建てとかでもあるじゃん、玄関先のさ、はい、ちょっとしたスペースとか、はい、ああいうところでも車だったらさ、軽自動車とかでもね、車庫証明取れない場所では買えないけど、はい、このこれだったら買えるわけ。そうですよね、とりあえずちゃんと、まあね、止める場所なかったら買えないよね、買えないだろうけどね、はい、それはあの物理的にさ、そうです、ね、どこ置くのっていう話になっちゃうから、はい、車庫代がいらないというか、うん、そこは結構いいなと思いました、ね、まあ、なんか車結構あのなんていうの、運用っていうんですかね、うん、持ってからが高い部分もあるじゃないですか。そうだね、はい、そこら辺維持費がね、はい、そこら辺がなさそうなんだ。ちょっとやっぱ横が空いてたりとかするんで、これ開放感あってすごいいいと思います。いいと思います。タイのやつはこんな感じなんでしょうね、乗ったら。タイのやつはもうちょっと乗り心地悪いかな。ああ、そうなん、本当にあの三輪バイクってエンジンの三輪バイクに、はい、あのリアカーみたいなのくくりつけてたりさ。ああ、そうですね。そうそうそう。また運転が荒いんだ。あ、乗られたことあるんですか。あるある。いいな。あの、あ、運転ってあの乗ったつっても運転したわけじゃないよ。乗せてもらったあのタクシーだからさ。はい、タイでいい。そうそうそう、タイに遊びに行った時に乗ったことある、はい、それでも貴重ですよね、やっぱ。まあね、今だとどうなんだろうね、まだ普通にでも走ってはいるんじゃないの。あ、あ、そのぐらいの感じなんですか。そうそう、いや本当に日本のタクシーと同じよ。へえ、うん、そうなんですね。そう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 、そうか。なんか結構僕一応ほら、あれじゃないですか、バンドマンじゃないですか、なんか結構バンドマンでそのスタジオの仕事始めたりした時って、うん、その車を持つタイミングってすごい難しいんですよ。ああ、そうだね、金かかるしね。そうなんです、金かかるし、そのそうですよね、今さっき言ったけど、置く場所もそうですし、ね、なんか先行投資で結構行っちゃうじゃないですか、うん、だけどこれだと、うん、変な話、その車庫しかいらない、車庫もいらない、安いんで、思ったよりね、はい、なんかこうもうちょっとさ、なんかね、しそうな感じするじゃん、はい、まあ普通の中型のバイク買う、1台買うぐらいかな。あ、中型のバイクだって今のね、こうちょっとスポーツモデルとか行ったらすぐ100万近くいっちゃうから。あ、そうなんですね、へえ、かなり安いなと思って、うん、結構そのさ、特にさっきのさっきアーバントライクの方が、うん、あの横もついてるんで、うん、アンプとギターがなんか大体 2,3 本いったりする時があるんですよ。多いのかな、アコースティックギターとエレキギターと、なんかあのちょっと太めの会場になるとアンプ自分で持ってきてねみたいな感じで思うんですけど、それでも全然乗る、あのスタックのかなり大きいやつだと難しいかもしれないんですけど、まあ、ライブハウスで使えるぐらいの、コンボアンプって言って、一体型になってるやつなんで、あれもまあ普通サイズって言ったらあれなんですけど、通常で使うサイズぐらいだったら、はい、乗りそうな
感じなんで、かなり結構ミュージシャンというか、特にギター向けなんじゃないかなと、ちょっと仕事多くなってきたけど、アンプとギター2本とか持てないじゃないですか、はいはいはいね、そのぐらいの時にちょうど良さそうな感じがすごいしますね、しかもなんか現場で受けそうですこれ、ね、あこれできたらかっこいいですよね、こう絶対みんな、え何それってなりますなります、かわいいとかなるよね、欲しいって絶対言われますよ、一番僕車で通りたくない。いや、ここ普通の人通りたくない。そうですよね。宇田川町の交番だからね、はい、いいよね、こういうのでさ、はい、ヘルメットかぶんなくていいのにいいじゃん、いいです ね、 ね、交番の前でも全然堂々とねノーヘル構わんしってそうですね、やっぱバイク好きでもなんかヘルメット嫌いって人多いと思う、いやいやいや、やっぱりね、やっぱりなんかちょっとノーヘルで走りたい時ってあるじゃん、まあまあまあ、バイク好きでもさ、はい、まあ、仕方ないことだとは分かってるけど、はい、まあ、ちょっとノーヘルで少しだけだったらみたいな時あるからね、はいはいはい、うん、なんか髪ペチャッとなったりとかしないから、うん、そこは結構いいなって思います、うん、ちょっと一時停止、一時停止、あ、ごめんなさい、はい、はい、で左右確認して OK だね、え右ね、ああ、おお、うん、後ろがですね、ね、前走っていただいてるから、ね、ありがとうございます、いい、前どうぞ、あ、本当ですか、ちょっとうろ覚えの道を行ってみます、まっすぐ行って東急を右ですね、まっすぐ、あ、じゃあ、おかちゃんについていけば、わかりました、おかちゃん、誘導してもらっていいですか、おかちゃんでいいですか、はい、です大都クルージングは楽しいですね、ねえ、すごいね、いい映画撮れてますよ、あ、本当ですか、うん、めちゃくちゃ気持ちいいです、うん、これはなんか撮影用にも本当いい車だね、そうですよ ね、 ね、こうトクトクって開口部がすごい広いからめっちゃ撮りやすいですよ、あ確かに、うん、失礼します、
のバイクもめっちゃ強いですね、うん、慣れればあんな感じになるんですよ。ああね、はい、でもね、俺も前乗った時そう思った。ああ、やっぱそうなんですか。なんかね、おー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 、失礼しました。これ中に入れる、そこちょっと頭突っ込んじゃってもね、ここにも、うん、そう、ちょっと、あ、ここでいいんじゃない。ここでいいですか。うん、わかりました。はい、お疲れ様。 ありがとうございます。ね、無事着きました。無事着いたね。ああ振り返るの忘れてます。あ、そうね。まあでもあの松原さんの方と取れてるから。あ、本当ですか。うん、はいはい、ね、よいしょ。ありがとうございます。快適だったね。快適でした、はい、どう、楽しかった。楽しいです ね、めちゃくちゃ乗りやすいです、うん、こっちの方がなんかこの軽いですね、うん、軽いね、はい、うん、感じがします。本当ね、こうトクトクね、すごい人気出るの分かるよね。わかります、わかります、うん、やっぱ可愛い車ね、なんか女の子のくい、なんだろう、うん、かわいいっていう子が結構いましたもん ね、はい、そこも魅力の一つなんじゃないですか。魅力の一つだね。はいはいはい、お疲れ様です。はい、はい、じゃあ次を、はい、次ね、はい、お願いします、はい。